意味が分かりました。これはですね、現地の民族のアイマラ語っていうのがあるので、アイマラ語でレモンとアルコールを混ぜて作ったカクテルで、初日祭のカルナバルでよく酒のそうです。1曲目はですね、私たちの師匠の菅沼さんとアミーノという道で、アミーノ道という曲で、今回私初めて散歩でチャレンジしたんですけど、大変後悔してます。次の曲は、ですね、トリニティーダに行こうって書いてあるんですけどね。田舎の方から都会の方に遊びに行くぞ、イエーイっていうなんか、湘南に行くぞ、イエーイっていう感じの、なんか大物車に乗ってやってきたっていう、なんかそういうような曲らしいです。まあ、どっちでもいいですね。いますですね。
日本でいう三味線、線が3本ですね、弦が3本で、同じように、これはベネズエラの民族楽器なんですが、クワトロ、ウノ、ドス、トレス、クワトロで弦が4本なので、弦の本数そのまんまに楽器の名前になりました。話を聞くと、どうも子供の時から学校で、小学校でも子供たちはクワトロを弾いてるそうです。とても早弾きで弾くんですね、早いストロークで。とても楽しい楽器なので、ぜひ触って、いただけたらなと思います。これはね、自動車メーカーのアウディが作ったワードです。次の曲、ふという曲で、これもですね、弦口のこれを